うわー、めっちゃ美味しそう。めっちゃでかいやん、これ。どうも、柴です。今日はですね、日生に来ております。おー。日生といえば、何ですか？牡蠣ですよね。ですよね。で、牡蠣のお好み焼き、略して。牡蠣お好み焼き？牡蠣おこ。あ、牡蠣おこね。牡蠣おこね。それをね、ちょっと今日は食べたいと思います。ということで、あそこ、牡蠣おこ。ここ？まだちょっと遠いけどね。っていうか、坊ちゃん知ってんねやろ？知ってるよ。あんな必要？なんでよ。知ってんねやろ？試してね、ちゃんと調べてるかな。なるほど。ということで、こちらです。ここはね、牡蠣おこ。超美味しいらしい。美味しいの？知ってるやろ？知ってる。どうなん？美味しい？美味しい、美味しい。いや、じゃあ行こう。ということで、行きましょう。これけどさ、牡蠣おこ1個800円やん。めっちゃ得よな。これ安い。量が、牡蠣の量が半端ないな。お得だと思います。めっちゃ得やな。これだって梅田で食ったらあれ1800円やで。ほんまやな、倍入って4つぐらいしか入ってる。でもそれぐらいにしようか。やめて、やめて。お客さん来んなくなっちゃうね。マスクしてるから最近匂い分かりにくいけどな。あ、なるほどね。何年も使い続けたこの鉄板ってなんか僕好きやわ。また調理器具に惹かれるこの男。ほんま調理器具見るとそういうのワクワクしよるよ。なんかもうこの何十年もこの油がこのつき続けた鉄板みたいな、なんかなるほどね。鉄板を育てるっていうやん。育ってる。なるほど、なるほど。家にこの鉄板と邪魔でしょうがないけど。邪魔ですね、絶対。なるほど、そういうシステムか。道理でこの丸が綺麗なわけや。なるほど、なるほど。ここにぴったり収まるようになんねや。行こう行こう。よいしょ。ありがとう。はい、ということで牡蠣おこ。うわー、めっちゃ美味しそう。これはやばいで。めっちゃいい匂いする。車の中やからな。もう外やったか分かりにくかったけど。すごい。この青のカツオ持ち上げられへんよだれが垂れてきた。っていうことでいただいていきます。じゃあいただく前にちょっとだけちょっとこれ失礼してよろしいですか？いいよいいよ。冷蔵庫なんでね。冷蔵庫は分かるけど。でこれね。口半開きやけどな。何よそれ。何よ、はよ飲みたいなみたいな。いただきます。そういうとこ観察すな。いやいやいや。ということでね、牡蠣おこいただきます。あ、これ牡蠣や。めっちゃでかいやんこれ。わあ。ほら。すごい。いきなり牡蠣いきます。うまい。おかん呼んだのやったら。おかんって嫁ちゃうんかい。うちのおかんバリ牡蠣好きやね。あ、なるほどね。ああ、キャベツとねいいねいいねいいね。でもマヨネーズもかけたい気するけどね。またちょっと違うのかな。牡蠣といえばタルタルとかさ、ああ、なるほどね。なってもいいよね。うん。でこのね甘いホーフ。牡蠣。めっちゃうまい。ここの牡蠣美味しいね。美味しいやろ。ここの牡蠣ね。牡蠣といえば、この中の青い部分に若干のこの匂いがある。磯の香り。これがね、すごいね抑えられててすごい美味しい。きつすぎるやつってあるやんたまに。ああ、
磯の香りがね、じゃなくて、心地よい。うわ、これはうまいぞ。おばちゃん知ってるね。知ってるよ、運転手ですから。でちょっとさ、生地のちょっとさ、ところどころにちょっと粉っぽさみたいなのがちょっと残ってるとこあるやん。これがめっちゃ好きやねん僕。たこ焼きでも。なるほどね。たこ焼きでもこのなんていうんわかる？ちょっとなんか雑といえば言い方悪いけど、雑じゃないね。これがうまいね。味が出ててというか、このちょっと半熟というか、このなんていうんやろうな、これがほんまに美味しい。もうでも食べてみよう。食べちゃってください。変な格好やけど、いただきます。あ、ごめん、なんか車の中いろいろ狭くていろいろ狭くて大変だわ。柿、毎年の味。毎年の味。なるほど。ここの僕磯臭さがないから、僕ここの好きなんですよ。さっき言うたけどな。そう言いたかって、広島とかもいいんやけど、やっぱりここのが好き。ああ、なるほどね。結構あっさり食べれる牡蠣よね、ここのはね。量食べれる、しかも柔らかいしさ、美味しい。これ今日牡蠣すごいやね。まだ入ってんの？何個入ってるかわからんって言うけど、ここで数えるだけで1、2、3、4、5やこれでほんま梅田ぐらい。あ、梅田大阪ぐらいね。高速乗るやん、料金所あるやん、あそこで一個一個牡蠣なくなっていく牡蠣支払い、牡蠣支払いこういったら4か5つけ残れへん。あ、なるほどね。牡蠣 TC ね。牡蠣 TC。もう強いて言うなら、もっと青のりバーかけたらもっと。あ、なるほど、ね。僕は青のりめっちゃ好きやからさ。あ、それってあれちゃう？お姉ちゃんに言うたらかけてくれるんちゃう？青のり多めでって。10年間やってるからカレーに買わされるかもしれない。あ、なるほどね。青のりでケチでええよ、お姉ちゃん。牡蠣だって目分量や言うとった。ほんまやな。ほんまやな。言うんやったな。牡蠣目分量やもんな。数えるのめんどくさいよ。そう。面白いよね。そういうのがいい。いいね。この川になったのでさ、これはいい方に傾いた大雑把さよ。悪い方に傾いた大雑把さの店もあるよね。そういう、あるね。例えばさ、焼きそばにさ、豚肉がさ、こんなっけみたいな。あ、ちょろっとこれドーンとこんな焼きそばやってる。豚肉2切れぐらいしか入ってないとかね。ある。あれがっかりする。もうソースやんそれ。ソース、確かにソース焼きそばやな。間違えてはないけど、もっとお肉とキャベツとかさ欲しいけど。なるほどね。こんな屋台祭りで来てほしい。無理よ。無理やな。無理やな。牡蠣2個ぐらいになるから。1個やろ。1個はひどいよそれ。1個ぼったくりっていうよそれ。完食です。うまかったわ。これ外で食べても美味しいけど、車で食うっていうこのパターンめっちゃいいな。いいね。あったかいし、なんか出来たて屋台でできたやつをそのままここで食うっていう。しかも椅子あるし。ああ、そうやね。ビールあるし。ビールは課金制やで。その帰る時。この冷蔵庫の中身もしかして坊ちゃんの。そう、お金取るよ。ちなみにこのさっき取ったおビールいくらでしょうか。それ、650円。なんか良心的なんかぼったくりなんかよくわからへんけど微妙なとこついてるよなんか良心的なような気持ちだけど、冷静に考えるとぼったくりよな。そうなんかちょいのしたな。ちょいのした。ホテルとかで売ってる500のやつって500円やん。な、それのせてきたな。それさらにのせてきたな。そういうことがほんまうざいんや。こうやったらもう犯罪者やん俺。ほんまやな。いや、おる。ということで、ぜひとも来たらね、牡蠣おこ歴10年のお姉さんが焼いてくれるから。けどもう年分かった。10年やってるっていうかまだ20代ね、10代の時にやってるって言っとったから。ああ、そっか。20か。だからおそらくやで28歳やで。ああ、なるほどね。18歳の時からやったんですよ。
何を詮索してんの何を詮索、そらいいねん、そんな情報いらねなんでよえ、いらんやろ。働きもんやね。うん、 10代の時からだって柴さんダウンジャケット着たけど、あの人ロンティーやったからね。あの中めっちゃあったかそうやあの中があったかいのかな。めちゃめちゃあったかそうなやるほどね。ということでみんなぜひともなんかいちいちそのバーでさ、鬱陶しいんやけど、鬱陶しいねんこれ、ほんまにマジで鬱陶しいねんこれ。あ、それでいいやん、それで。めっちゃ前やねんこれ。飲まれへんしよあ、上に行かんだね。飲まれへんしよなんか年いってもさ、うん、僕らもうええ年やん年やね。2人ともけど、こうやってなんか笑い合えてアホできるっていいよね。いいね。周りから見たらほんまアホやなって思われるんだよな確かにね。あいつら何車の中でしてんねやろ。あいつら車なんか何してんねんやし、あいつらなんなんあのカメラみたいな。そうやな。うん。ほんまに最近よう聞かれるよね。テレビ局の方ですか。まあまあそうやろね。やっぱ撮ってるといえば。テレビ局の、キャスターみたいなやつこんなやつおれへんで。寝巻きのキャスターおらんわ。ほんまやな。ほんまこの観光地に来たの僕寝巻きやもんな。そうやな。寝巻きやわ、安定の。しかも毛玉だらけや、さっき見たら。そうやね。物持ちいいね。今日観光地で屋台で、ほんま良心的。あの量やもんね。ほんま観光地やったらボラれるもんね。だってあれちょっとどことは言えへんけど、島あるやん。牡蠣で有名で鹿いっぱいおる島。高いぞ。あそこ高いよ。めっちゃ高いぞ。あれね、1個ね、確かね、250円、500円ですよ。そう。知ってる？めっちゃ高いやろ。高い。あそこの牡蠣屋さんで入ってくるやん。財布すっからかんの。ということで、ごちそうさまでした。すいません。お持ち帰りでもう1個お願いします。はい。お持ち帰り仕上げるんや。うまかったか。あ、なるほどね。優しいね、相変わらず。これ、それはあかん。照れとんのか、このさ。かっこいい。口元がないからかっこいい。